ね、頑張って撮ったよね。ちっちゃいのから大きいのからさ。かわいいね。ありがたくいただきましょう。このさ、あらまあこれ撮るのが申し訳ないくらいでもよいよいしょと。4つだけなのにな。それはもう取って捨ててもいいんじゃないの。虫が中を食ってきちゃう。
しい。
しそう。柔らかい。